はい、ミミネでございます。ミミネでございます。ミミネでございます。あのね、今ゴーくんが1ヶ月半ぶりぐらいか、美容院に来てます。1ヶ月半ちゃうな、去年行ったんが最後やから、年末やったから2ヶ月ぶり?1月2月行ってない、2ヶ月ぶりにね、散髪に来てます。んで、あれなんよ、ゴーくん来週さ、ほらこの前の普段の様子で出したけど、結婚式がね、あるからさすがに髪の毛整えとかないかんよねって言って、エンさんに来てます。で、私は退屈なんで編集をしております。これ Vlog やな。もうこの時間さ、この明るさになったらさ、目がやばい全然見えへん、やばいよ。なんか猫の毛でも入っとんかな、特段見えへんくなってくる。わかるかな、明るさ。あ、ライトでついとうけど、まあまあ暗いかな。首痛いし。んで、昨日ずっこけてからもう首が痛くてさ、もう家の中で悲惨やったよ。なんかこける瞬間ってすごいよね。アルコール吹いたところをスリッパで踏んで滑ってんけど、一瞬、あ、こけると思って体勢を持ち直したんやけどこけたんよ。その、あーの瞬間がすっごいスローなんやけどさ、どうにもできひんのよね、あれ。なんなんかね。すっぴんで Vlog。久々の Vlog。嫌やな。で、ゴーくんはカメラ撮っとうと多分思ってないけど、撮っちゃいます。お腹すいたよー。遅いね、ゴーくん。まだいて30分。え?そんなもん?あれ?カメラつけるタイミング間違えたかもしれん。男の人の散髪って30分で終わる?終わらん?このままちょっとつけとくわ。来た。おかえり。耳にしたで、ポイント。え、私のポイントあった？いや、知らんけど。耳さんにしときます。つけときますって。めっちゃ短くなって。よく考えたら、トアさ、向こう行くからさ。行っちゃうね、トアここに通うね。あ、そうです。あの人、ナローさんじゃないとあかん子やね。カメラ撮っと。あかへん。待ってましたよ、お兄さん。めっちゃ短いやん。うん。どうしたん？今短くした。なんて言って切ってもらった？今短くした。短くしてくださいって。すごい、スポーツ針ぐらい短いの。え、スポーツ針じゃないから。え？スポーツ針じゃない、それおしゃれカットなん？知らんで。スポーツ針言うと怒られるやろ。そうなの？スポーツ針。バカついとんの。へえ、そうなの。いいじゃん。やっぱり短い方がいいわ。まあ私のさ。SD カード入れるケースしよう。うん。ここや。お安かった？うん。4000ぐらい。うん。うん、4000ちょっと。4200円か。いや、4000円。そう。早かった。でも1時間近くかかった。はじめ、なんか私見て。単発2ブロックしたの。単発2ブロック、もう来るかなと思って30分も前からつけちゃった、気が早すぎた、うん、というわけで超短いヘアの完成でした、うん、なんと明日ね。何また明日に、明日の気分動画に言ったん、うんうん、はい、1本できました。
今日あのゴー君の誕生日の時のやつ。あいだ。なんやっぱり昨日こけたん首痛いね。うん。こけるかい。でこけてん。ほとんど、あの、ほとんど私の編集しとる作業動画やな。うん、早送りで。失礼しました。横から見とこ。あ、ここ隠した。なんか、ちょうどさ、電気がここにあるから、ハゲとうみたいに見える、うん。はい。では。では。